秋葉原の写真に行く前に自分の写真を載せます。といってもこの写真秋葉原で撮ったもんじゃなくて、生田緑地に保存されているスハ42っていう旧型客車の中で撮った写真です。写真ブログをデジタルカラーで始める前にアナログのモノクロでね、こうやって撮ってたんですよ、最初はね。でブログの方はね、このモノクロアナログで撮ったやつっていうのはほとんど出してないんでね、いい機会なんでモノクロアナログで撮った分を載せていきます。それにね、街のスナップショット、人物メインに撮ると、ね、人のことをね、晒して発表するってわけですからね。なのにね、自分はね、こう裏に引っ込んでてね、顔も出さないっていうのはこれは卑怯ですからね。まあそういう意味もあって自分の写真を載せております。では秋葉原の写真いってみましょう。今は UDX 側の出入り口になってるところを山手京浜東北線のホームから撮った写真なんですが、まだまだ工事してますね。いやー、このね、奥にちょっと奥っていうか、この四角いのありますね、四角い建物、コンビニみたいな、これのね、右側はね、いすずっていうね、小さいラーメン屋だったんですが、もうこの段階では閉店しちゃってますね。上の方に見える石丸電機、いや歴史を感じますね。さて歩行者天国、右側の4人組の女性陣はなんかのアカペラグループですかね。特にマイクもスピーカーもないですからね。でまあこれくらいしかね、ほんと人は集まってないんですよね。これだからまあね、のんびりした感じでまあいいんじゃないのって感じで、警察の方もお目こぼしっていうか、そんなにねこの頃は取り締まりが厳しくなかったんですよ。そうやって取り締まりが緩いっていうか、結構フリーダムでしたからね。こうやって表通りでもね、今から見ればいやこれはとんでもない品物だよなっていうの売ってましたからね。路上販売ですよ。いやーほんと今ならこれ一発アウトなんですけどね、もうね20年近く前の話ですからね。日本の街が綺麗っていうのは日本人の民度が割と高いっていうのもありますが、こうやってね掃除してくれる方がいるからこそ綺麗っていうのもあるんですよ。やはりね、社会をしっかり支えてるのは現場で働く人、プロレタリアートの方々ですからね。この頃だったんですね、 BSE ならぬ狂牛病が流行っていたのはね。ほんとこれ言葉のまやかしですね。 BSE って言った方が柔らかくなるからってね、ほんと狂牛病ですよね。こうやってね、ほんとに牛丼屋が牛丼を売れないって時代でしたからね。確か代用品で豚丼っていうのがありましたからね。路上アーティストの全盛時代でしてね、こういう中からもね、まあボツボツとね、この後メジャーデビューする人も出てきたようなんですがね。いやそうなるとね、中にはねもう手のひら返しするアーティストいましてね、もう私らはねプロなんだからね、勝手に写真撮らないでちょうだいって、いやいや何なんだよお前、今まで支えてきたファンとか路上からあんたたちをねこうね盛り上げてきた人、それはないだろってね。ドラムセット本当にこんな路上で歩行者天国の上で組み立ててますからね。で警官もチラシに来ない、いや夢のような時代ですね。こうやってね本当にファンとねアイドルの、まあアイドルって言っちゃいましょう、もうファンとアイドルの間が本当に近いですからね。秋元康がこの状況を見て、で今までやってきたおにゃんこクラブと掛け合わせて気軽に会いに行けるアイドルってコンセプトで AKB48 を始めたって、そんな感じなんですかね、なんて勝手に思ったりしています。前回に続いてこの方も歌っておりますね。いやこの方度胸ありますよ。一人でやってますからね、自分でこのスピーカー持ってきて、まあ、これに伴奏も入ってるんでしょう。でね、ほんとこういう路上でね一人でね、周りにさなんかこうスタッフもなしにやるっていうのは心理的にねすごいねこう肝が座ってないとできませんよ。いやはやすごいものをね堂々と路上で売ってましたよね。このねケーブルテレビチューナースクランブルをね外してくれるって言っても、まあねアナログだった
ったからできたっていうのはそういう時代ですからね。それにね、ほんとこれ違法なのかね合法なのかスレスレの商品でしたからね。だからまともなとこでは売ってないっていうわけで、まだまだねこの頃秋葉原っていうのはちょっとねアングラなっていうねそういうところありましたからね。裏通りの路上販売かな、こういうね怪しげなものを楽しみに行くっていうのもねその目的の一つだったんですよ。まだまだ闇市っぽいそんな雰囲気がね秋葉原残ってましたからね。こういったところにね当時だったらキャノンの EOS の 1V とかニコンの F5 ですか、それにねもうごっついねズームレンズなんかつけていったらね絶対に絡まれますよ。おいてめえ何撮ってやがるんだみたいになりますんでね。でもこれがねライカのね M3 だとかニコンの S3 ですか、そういうのを持ってってねパチパチ撮ってると、なんだお遊びかくだらねほっとけみたいになってねスルーしてくれるんで撮れるっていうのもあったんですよね。まあ実際こうやって撮れてますから。本気でカメラマン目指したんでね、素人集と同じように表通りのまあ安全なところだけ観光でね写真撮ってちゃダメだってね、こういうねちょっとねやばそうなところにあえてね突っ込んでいって、もうドキュメンタリーとして、ね、撮らないとね、まあ、それ写真家じゃないだろうって、まあ、そういう自負もあって撮ってたってわけなんですよ。まあ我ながらよく撮ったもんです。ただこういう写真撮って残してる人まずいないでしょうからね。でこうやって写真撮ったらね後々ねこのね元締めのそう敵屋の元締めのね、うん、この大将みたいな人と仲良くなっちゃってね、いや本当あの系統の人ってね腹割って話せば結構通じるんですよね気持ちがね。上の方を指さしてるからってね UFO とか未確認生物が飛んでるってわけじゃないですね。あそこを行ってああ行ってって感じでのこれは道案内ですよ。映ってんの外国人ですからね、秋葉原はそれはね地理不案内です。しかし後ろにねゲートウェイですよ。いや懐かしいですね。今ゲートウェイって言ったらね高輪ゲートウェイっていう山手線の駅ですけどね、まあ私にとってゲートウェイって言ったらねこうやってねコンピューターのブランドですよ。昭和通り側のラーメン屋さんなんですがね、お客さんを得るために中央通りまで出張してビラを配ってます。いや半額券なんですよ、300円で食えてね。でここのラーメン屋さんねこってりとさっぱりが同居しているね、いやこれなんか不思議なね味がしてよかったんですよ。いやこうやってね撮らせてくれって言ったらねポーズこうやって決めてくれましてね、本当にね自信のある人っていうのはこうなんですよ。変に逃げたりしないでね、ほら俺はかっこいいんだ、おい撮ってみろよみたいに、いやこういった人はね本当にかっこいいですよ。UDX ビルの周りはねまだこういった細かいところの工事が残ってましてね、仕上げの段階に入っております。こういうね工事の現場っていうのはもう二度とね見られるもんじゃないですからね。この写真ちょっとブレてるんでね、ちょっと発表するのはどうかなって思ったんですけどね、もうこれは歴史のね資料ですからね、もう山際もうないですからね、もうちょっとぐらいブレててもねこう とりあえず見られるんだ、でもこれ出さないとねもう二度とこういった状況は見られないですからね。この自撮り写真は最初に出したのと同様、川崎の生田緑地でスハ42という客車のとこで撮った写真ですね。いやこのね生田緑地のねスハ42っていうのは中にも入れるしね、こうやってすぐねそばまで寄れるんですよね。こういうやつだからね、ほんと柵で囲って中にはね入れないように鍵っていうのもそれが普通みたいな感じなんですかね。まあそれはともかくね、とりあえずね今回の秋葉原の写真はこれで終わりです。またね次もぼちぼち出ていきますんで、またいつ出すか分かりませんがご期待しつつお待ちください。ノンダックレイでした。